岩井歌本日は誠におめでとうございます。それではこれにてお開き。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ご高齢の皆さんにどうぞ今一度大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。ありがとうございます。さあこれで